西岡澄子だよって大ブレイクした西岡澄子さんですが、最近あまりお見かけしませんね。ブレイクした経緯や最近のご様子など調べてみました。本名西岡澄子。生まれは千葉県で、青山学院大学出身のお笑い芸人です。1994年に太田プロからデビューしましたが、しばらく目立った活躍はありませんでしたが、1999年に NHK の爆笑オンウェアバトルで女性ピン芸人として初めてオンウェアの権利を得て注目を浴びました。その後2006年にフジテレビくるくるドカンのさざ波芸人コーナーへの出演があの大ブレイクのきっかけへとつながります。SM 女王風の衣装で鞭を持って日常生活の出来事をぶった切るネタをする姿はインパクトがあり、一気に人気を集めましたよね。この豚野郎という締めの言葉も決まっていました。実はそれまでずっと女王様キャラをしていたわけではなく、いろんな違うキャラでピンでネタをやっていたり、同じ事務所の女性とつぶつぶという名前のコンビを組んでみたり、様々なことを試した後にこの女王様キャラにたどり着いたようです。芸名も西岡澄子から現在の西岡澄子に改名されました。急に出てきてすぐ売れたような印象がありましたが、実は紆余曲折があり、ちゃんとテレビに出れるようになったのは33歳ぐらいからだったようです。特に当時人気だったネタ番組エンタの神様や爆笑レッドカーペットによく出ていたことで知名度が上がり、全国区の人気芸人の仲間入りを果たした印象があります。そんな人気絶頂の頃、あるハプニングがありました。2008年の27時間テレビで生放送中に大号泣してしまったんです。この日はいつものボンテージ衣装ではなく、なぜかピンクのワンピース姿で登場し、フリートークの際に笑いが取れず、さらにたまらずフォローに入った明石家さんまさんやネプチューンさんらにもうまく答えられず、その場を凍りつかせてしまったのです。この事件がなくても女王様キャラはキャラがとても濃かったので時間の問題だった気もしますが、この頃からだんだんテレビのオファーが減ってきたのか、露出が減っていきました。すると2009年には落語の修行を始めた西岡さん、春風亭小朝さんに弟子入りし、春風小 M という名で落語家としても活動し始めます。こちらは以前の失敗からでしょうか。トークが下手なことをどうにかしたいという思いから落語を始められたそうで、2010年には R1 グランプリで着物を着た落語スタイルで準決勝まで進んだようです。そして他にもレポーターの仕事や趣味を活かし、マラソン関係やフリーダイビングなどへと芸人の仕事からシフトしていきました。マラソンについては仕事で東京マラソンを走ったことがきっかけでハマったようですが、なんとフルマラソンのベストタイムは3時間5分台とのことで、タイムも本当にすごいですが、この時はすでに40歳を過ぎていたそうで、さらに驚きますよね。そんな西岡さん、ローカル番組では活躍されているようですが、キー局で拝見することが少なくなりました。しかし、最近また注目を浴びることとなります。それは、2021年9月より雑誌フラウにて、ポンコツ一家という自身の家族の現状を綴った連載を始められ、文才があると評判になりました。仕事が忙しかった頃はなかなか実家には寄れなかったようですが、
コロナ禍で完全に仕事がなくなり、家賃18万円のところから家賃10万円の物件に引っ越したタイミングで、久々に実家に様子を見に行きました。お金もなく、ご飯を実家で食べようと思い、軽い気持ちで行ってみたそうです。すると、実家の様子は一変していて、とても驚くことに。昼間なのに、カーテンが閉まったままで薄暗く。よく見ると、家中砂だらけ。ゴミは放置で、ゴミ屋敷のよう。そして、声をかけてもなかなか返事がなく、お母様の様子が明らかに違ったそう。この現状を見て、家賃の安い自身で借りた家ではなく、実家に住むことを決めたそうです。連載で西岡さんは、今の家族について、母、認知症、姉、ダウン症、父、酔っ払い、私は、一発屋の女芸人、独身、生き遅れの全員ポンコツと紹介されています。とても衝撃的な内容ですが、決して暗くなく明るくコミカルに描かれているところが読む人を引きつけ好感が持てるのだと思います。その後も久しぶりの家族揃っての生活を、夜中に繰り広げられる喧嘩や仲裁に入って帰り討ちにあった様子などリアルに綴られています。まさに認知症の初期症状であるお母様の怒鳴ったりといった攻撃的な言動と格闘する様子など、内容はシリアスですが、西岡さんの独特の語り口が面白いのでつい読み進めてしまいますよ。同じような体験をされた方や現状似たような環境にある人にも共感されやすいのかもしれませんね。このような連載をされているのには、もちろん生活のためお金を稼ぐ目的もあるようですが、決して悪く書かれているわけではなく、家族への愛も感じられるので、今では家族も応援してくれているようです。今年で48歳になられる西岡澄子さん。現在のお姿は、髪の毛はショートカットになり、ナチュラルメイクでとてもお綺麗でびっくり。以前からスタイルが良く、ボンテージ衣装も着こなされていましたが、そのスタイルも健在で、美魔女と言ってもいいぐらい素敵に変身されていました。今年の初めには、テレビ朝日の信長なんなんという番組に出演し、ブレイク時の最高月収が700万円だったと明かしていました。金額には驚きなのですが、あっさりと話されている様子も気持ちがいいですね。西岡さんは調理師免許も所有されており、コロナ禍もきっかけとなって野菜を飾り切りにして作品にしていくベジタブルカービングという趣味もお持ちで、その腕前をインスタグラムなどで披露されていますよ。あの女王様キャラは封印され、寂しい気もしますが、以前よりもとても自然体で、レポーターやタレント活動をされているようで、いい顔をされていて安心しました。これからもご家族のためにも活躍を期待しております。最後までご視聴いただきありがとうございました。